レイアの赤ちゃんの赤リボンちゃん、長女ちゃんになります。はい、1ヶ月が経ちましてだいぶ子犬ちゃんらしくなりましたね。いつも産室にいるのでちょっと一人ぼっちで外にいるのがちょっと心配みたいですね。キュンキュン泣いてます。大丈夫だよ、ね、ごめんごめん、ね、ニコさんニコさん、ね、いろんな経験して大きくなろうね。ね、はい、いかしゃんいかしゃん、ね、この子はお目目が大きいですね。クリッとしてます。すごく美人さんかなと思います。かわいいね。うん、かわいいね。お利口さん。はい。ね、成長楽しみですね。はい。よろしくお願いします。はい。こっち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 。やだね。おりおり。